スモールステップで進んでいくので、とにかく子供が飽きないで、やる気がすごい続く、私できるぞっていう風な気分のままずっとレベルアップしていくっていうところがいいとこですね。子供たちは楽しんでるだけでもう勝手に英語を理解して読めるようにまでなってしまったんですね。英語学習に革命を起こすと思います。